しもし、大野ですけど、どうしたの？阿部たん、ちょっと早い。ちゃんとちゃんとね、電話がね、かかってきたら、もしもしするんだよ。はい、わかりました。本当にわかった？頼ますよ。あ、もしもし、岐阜の大野ですけど、だよ。はい、わかりました。はい。